白。めっちゃ可愛い。じゃあまた目つぶってもらっていいですか。はい。じゃあね、また体の力すると気持ちよくなってきますよ。どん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 気持ちよくなってきます。岡山から3つ数を数えるとあなたは目を覚ますことができます。目を覚ますとどういうわけだか、子猫がこの部屋にいるのがわかります。子猫があなたの後ろに出ます。すっごくかわいい。すっごくかわいい子猫です。目がまん丸。すっごくかわいい子猫が現れます。すごくかわいいですよ。1つ、2つ、3つ。おはようございます。ほら。いやー、真っ白。めっちゃかわいい。めっちゃかわいい。いいですよ、大体で。めっちゃかわいい。でね、撫でてもらっていいですかわいい。ずっとね、後ろにおったんやけどね、おとなしくてずっと恥ずかしくてやったんやけど。めっちゃかわいい。めっちゃかわいい。別に名前つけてもらっていいですよ。今ちょっと名前決まってないんで。名前何でも。何しようかな。すっごいかわいいね。かわいい。出てこない。いや、じゃあ、またね、決まったらで教えてほしいんだけど。でね、この子猫ちゃんの今、鼻ってどこかな。鼻今、これね、でその鼻じーっと見て、じーっと見てると、ゆいさんが、この子猫にどんどんなっていきます。どんどん子猫になって、ゆいさんがどんどん自分が子猫になっていきます。子供の子猫、すごくかわいい、にゃんにゃんにゃん。そんな子猫になっていきます。1つ、2つ、3つ。お名前何ですか？お名前ね。お腹空いてない？ちょっと猫さんになったみたいなので、ちょっともう喋れなくなってしまったんで、ちょっと催眠ときますね。じゃあ、催眠ときます。1つ、2つ、3つ。はい、おはようございます。はい。